か今三つ編み三つなんかヤマンバみたいになっちゃった。ヤマンバみたいになったちょっと今から直します。またありがとうございます。こんばんはやっほお疲れ様です。今日はキリオル公演ありがとうございました。キャチチェンモンクラブ公演キリオル公演あったんですけどめっちゃ楽しかった。めっちゃ楽しかったです。キリオル公演キリオル楽しかった。ハートありがとうございます。楽しかった本当に ハートありがとうございます。そうけん玉がねめっちゃ夜惜しかったんだよ。見た？なんか昼公演はもう全然惜しくなくもうがっつり外して、でも夜公演は1回乗ったの。1回乗ったんですよ。でうーって思ったら落ちたそう悔しかったですね本当に悔しい。乗ったって思ったよね。あれ1秒ぐらい乗ってた多分。スッて乗ってうーんポトッて落ちた気がする。そうハートありがとうございます。うん気がする。タコありがとうございます。ハートありがとうございます。惜しいよね。惜しかったよね。成長したよね。でもちょっと今までかすりもしなかったんだから成長したと思います。悔しすぎてさ腰抜けたんですよ。見た？悔しすぎてなんか気づいたら地面に座ってた。なんかガチガチで腰抜けたびっくりした自分でも。気づいたらねステージの上に座ってました。けん玉落ちて悔しすぎた。悔しすぎて腰抜かしましたハートありがとうございます。今度こそ成功させてみせますはい、客席も一回おーって感じのテンションなってたよね。わかる。ひなもはーって思ったけど落ちたからもう腰抜けた本当に。しかもさなんか一回乗ったからこそさもうなんか落ちたことにが信じられなくて悔しすぎて悔しすぎてはいステージに座り込んじゃいましたこんばんは。ファイトギフトありがとうございます。
昼公演入りました。ありがとうございます。公演来てくださった方ありがとうございました。昼夜楽しかった。やる前ありがとうございます。ハートありがとうございます。なんか目になんか入った。うわあああ。目にラメ入ってる。取れた？取れたか。こんばんは。どうもありがとうございます。いやめっちゃ楽しかった。ありがとうございました。え？あいだ今服逆に着てるかと思った。服逆に着てるかと思いました。いやー楽しかったなー公演、ちっちゃもん公演楽しい、めっちゃでもすごいねー、めっちゃ体力使う公演、やっぱ2公演やったらすごい体力、めっちゃ汗かいた、めっちゃ汗かきました。そう、誰もありがとうございます。うん、ポニテかわいいねひなね、ありがとうございます。まあ、なんでポニテしたかっていうと、なんかちょっと三つ編みしてたじゃん、三つ編みしてたんですよ夜公演の髪型で。なんか 今髪の毛結び直そうって思って、結び直そうって思ったらなんか髪ゴムなくなっちゃって結び直せなくなったんです。どっか行った。三つ編みがちょっと崩れてたから、今配信始まる前にあの結び直そうって思って結び直してたの。そしたらこういうなんか細いゴムがもう一つなくなっちゃった。だからちょっと三つ編み取りました三つ編み取っちゃったせっかく三つ編みだったのに、せっかく三つ編みだったのにどっか行っちゃった。でもさ、こういうちっちゃいのって一回なくすとさ見つけらんないよねって思わない？ないもんだって、もう怖い。なんでさ、そうなんか今日もなんかなんだったかな、なんか悪いことがあって優にひなってさ本当に神様に嫌われてるんだよねって言ったら、いつも言ってるよって言われて、ひな優に言ったことないと思ってたのに、ひないつも優に言ってるみたいで自分が神様に嫌われてるって。そう、今日も神様に嫌われてた今日も神様に嫌われました。私いつも言ってるみたいです。無意識に多分いろんなメンバーに言ってるっぽいです。私初めて優に言ったの、ひなって神様に嫌われてるんだよねって初めて言ったつもりだったのに、それいつも言ってんじゃんって言われました。言ってんのかな、もうさ無意識に言ってんのかもね。ああ、ひなって神様に嫌われてるんだよねって言ってんのかもしれないですね、いつも TikTok めちゃくちゃ可愛くて見てる、嬉しい。そう、今日 TikTok2 つもあげたんですよ、ユウと TikTok 動画 TikTok 撮って2つあげたのでみんな見てください。コメントよろしくお願いします。コメントといいねよろしくお願いします。 TikTok のコメントをめっちゃ楽しみにしてるから、ぜひしていただけたら嬉しいですそう、 TikTok 撮った。ギャルのやつと、ギャルのやつと花かっぱのやつ、ギャル
ねえ本当にやめてね。これさ本当に落ちるんだよね。なんかさいい方法ありませんか。いい方法ありませんかね。本当怖い。今さマジで何が起こったか分からなすぎてなんかおかしくなりそうでしたねえ。なんでさひなのこれ普通なんですか。なんかさ壁にさ画鋲で穴開けるじゃん。そしたらさこんなにさ緩いもんなの。もうさえなんでこんな緩いの。あでもここ結構強い。あここでいいんじゃない。ここでも良さそう。待って新しい場所を見つけました。ちょっと下だけど。でも今これここだけでも映ったらいいんじゃない。いいんじゃない。ちょっとだって今予定2つだけだから。あ良さそう。これでもうぶつかっても取れない。ほらわいい場所見つけた。いい場所見つけました。ほらこうやってもとかやってると落ちるからもうやめましょうとかやってると調子に乗るとね悪いことが起こるから。神様に嫌われてるからうん、はい、神様に嫌われてるので調子に乗らないようにします。あいい場所見つけた。ゆきゆきまたありがとうございますバニーの日撮ってみた。あ嬉しい。ありがとうございます。皆さんおしゃべり会バニーバニーバニーまだ決まってない。早く決めないと。やばい。あと20日ぐらいしかない。早く決めます。バニーまだ決まってないんですよ。早く手に入れなきゃ。こんにちは。今日会ってもっとお話ししたくなったから買い増し買い増ししようかな。ええ、本当嬉しい。ありがとうございます。めっちゃ嬉しい。おしゃべり会待ってます。明日もおしゃべり会。そう明日はおしゃべり会なんですよ。楽しみすぎて泣いちゃいそうマジで楽しみ。いつだったっけ前回。でもそんなに期間は空いてないんだけど、そんなに期間は空いてないんですけど、明日は明日が終わったら次いつだっけ。明日が終わったらもうさ本当に一回一回をさ噛み締めておしゃべり会をねしないとって思って。だってもうこれで最終ですよ。これで最終なのね。次は26日か。いやー嬉しい。明日が終わったら26日ですね。いやーだって本当にもう後半戦ですから。後半戦になってきてますから楽しみましょう。もうなんかね後半戦です。やだね終わっちゃうんだね明日参加します。嬉しい。ありがとうございます。楽しみまあ唯一おしゃべり会でひな嫌なことがあって唯一おしゃべり会でずっと思ってる嫌なことがあるんですけど、おしゃべり会のあのカメラ写りが激悪これが悩みです。もうさなんかさひなって実際どんな顔してるのかわからなくなる。えあれが本当ですかなんかさ何私ってどんな顔してんの。本当になんかおしゃべり会のあの写る自分の顔がブスすぎて
私こんな顔でおしゃべりしてんだって思ってさ、なんか辛くなる。え、あれ ひなどうなの、あれなんかど、え本当に辛い。おしゃべり会もう唯一ひながずっと思ってること、おしゃべり会のカメラ映りが激ブサ激ブサなんですよ。激ブサなの。なんかもうなんかこうやって話したいほぼ顔なし、もうなんかもうプリクラみたいな感じにしてほしい。可愛いギフトありがとうございます。それだけがもう本当に唯一嫌なこと、おしゃべり会大好きなんだけど唯一嫌だと思ってることが、画面に映るその自分のカメラ映りの悪さ自分のカメラ映りの悪さに毎回、今日こそ頑張ってメイクしたからなんとかごまかし聞くだろうと思ってあのおしゃべり始めたら、最初さおしゃべり会始まるとさ60秒ぐらい自分の顔が映し出されるんですよ。60秒ぐらい自分の顔が映し出されて、その後におしゃべり会が始まるんですけど、もうその60秒間でその今日こそ頑張ってメイクしたからって思って開始するじゃないですか。そしたら60秒カウントが始まって、こんな顔してんのって思って、そこからまた60秒間で何がダメなんだって思ってリップ足したりとかアイライン引いたりとかやるんだけど、まあ、そんなことしても結局もうだ何も買わないもうそれが本当に唯一思ってること。ありがとうございます。それが唯一ね、ずっと思ってる、ずっと思ってるずっと思ってます。うんうん、もうその60秒間がめっちゃ勝負なんですよ。え何が足りない今みたいな、えチークかなとか言って、まあ、足しても、まあ、結局まあ何も変わらんのですよ。もう顔自体が変わるわけではないからね、ただ色味が付け足されるだけで顔自体が変わるわけじゃないから、別に何が変わるっていうわけでもないけど、もうとりあえずその60秒間で少しでもごまかしが聞けるように頑張ってますいつも。そう。そうなんだよね。それがずっと思ってる私の悩みです。おしゃべり会楽しいし楽しいしめっちゃ大好きなんだけど、唯一心にずっと思ってること自分のカメラ映りの悪さカウントの裏ではそんなことやって、そうですよ、もう少しでも可愛く見てもらいたいって思ってさ、こんばんは。頑張ります。明日もその戦いを戦い抜いておしゃべり本当にもうずっともうね、他のメンバーどうなんかな。いや他のメンバーみんな可愛いから、そんななんか自分の顔うわあとか思うこときっとないんですよね、きっと。そうですよね、はい、すいませんでした、私だけです、多分こんなずっと思ってるのは。みんな可愛いから別に自分の顔が映っても、自分の顔が映って別にどうたらこうたらないですよね、きっと可愛いもん、まあみんな。そうですよね、そうですよね、多分私だけが戦ってるんだと思う、いつも。そうですよね、
リングライトしてないメンバーもいる。何？もうリングライトなかったらもう、もうねえ、リングライトなかったらやばいですよ。私もパンパンくんねぐいしてる。リングライトあったらまずは目に光入るから、なんとか、まあまあまあちょっとぐらいは見せられる顔になるけど、いや見せられない、いやちょっとも見せられない。リングライトしたところでさ、目に光が、でもないよりはあった方が絶対いい、ないよりはあった方が絶対いい。強いな、リングライトしなくてもいいなんて。おしゃべり会まで行く勇気が出ないです。あ、ぜひ会いに来てください。なんか、いやそうだよね、おしゃべり会多分すごい何話せばいいのってなったりすると思うんですけど私がお話しするので、ぜひ来ていただけたら嬉しいなと思います。お話できたら嬉しいです。ピーちゃんいつもリングライトしてますよ。もちろんみんなしてますよ。っていうかしてない人なんてほぼいないよ。してない人なんていないですよほぼ。まあでも忘れることはある。だからもしかしたらリングライトしてないメンバーは忘れてるだけかもしれないけど、ひなもたまにリングライト忘れるもん。なんかいつもより顔の写りやばいなって思ったらリングライトをつけるの忘れてる時なんか今日変な、なんか変だなって思ったら大体リングライトをつけるの忘れてる。そう、自分もよくリングライトつけるの忘れちゃうんだよね。だからリングライトつけると、わあ、神の極みみたいな空気、ちょっとだけね、ちょっとだけで、ちょっとだけ。そうそう、いや楽しかったです。あ、嬉しい、ありがとうございます、ありがとうございます。こんばんは。たまにスイッチ忘れます。え、だよね、ひなもひなもリングライトさ、たまにつけるの忘れてむっちゃやむもん。うわー、さっきまでリングライトつけてなかったんだって。そう、めっちゃ悲しくなる。気づかないまで、気づいてからそのリングライトなしでおしゃべり会してたってことになるから悲しくなります。リングライト、リングライトつけるの忘れないように。あともう一つ、ひながおしゃべり会で忘れることはイヤリングつけること。いつもママに怒られる、またイヤリング忘れたのかって。でも最近は大丈夫な気がする。でもなんかイヤリングをつけるのを毎回忘れてしまうんですよ。おしゃべり会終わってからやっぱさ、イヤリングって大事なのよ。なんか今やっぱおしゃべり会だから、やっぱ上半身のおしゃれってとっても大事なんですね。個人的にはすごいそう思うんですよ。おしゃべり会って画面で上半身しか入ってないから、そのやっぱりカチューシャとか髪飾りとかイヤリングとか結構すごい大事だなって思ってて、そう、全身が見えてるわけじゃないから上半身だけですごいおしゃれ大事じゃないですか。でたかがイヤリングって思うかもしれないけど、私からしたらもう結構重大な、もうなんか上半身裸みたいな、それは言い過ぎかもしれないけど、でもそんなレベル、なんか上半身裸みたいなレベルなんですよ。それはちょっと嘘、それはちょっと嘘ついた。でもなんか例え方的にはそんぐらい大事なの、イヤリングって。今このおしゃべり会の中でね、そう、やっぱおしゃべり会だから
だこれだよ、ここしか映ってないんだよ、おしゃべり会。それでイヤリングがあるのとないのじゃやっぱ印象も結構変わるだろうし、そうだからすごいイヤリングを忘れた日の日は、はあ、ひな裸でおしゃべり会してたんだって思ってそれは嘘なんですけど、それは嘘なんですけど今日裸だったかとか思って悲しくなりますちょっと裸は嘘です、裸は嘘なんだけど、でもなんか気持ち的にはそんな感じ、もうなんか結構そのぐらい重大なことなんです、そう、そのぐらい大事なんですよ私にとってイヤリングは。そう、もちろんイヤリングがいらないファッションの時もあるけど、やっぱイヤリングが必要なファッション、イヤリング込みでファッションを考えた時はやっぱりイヤリングがあってからこそのファッションとして成り立つんじゃないですか。そうだから毎回おしゃべり会後にイヤリングしてないことに気づいて辛くなる気をつけますくまさんありがとうございます、ありがとうございますそう、まあ、もちろんイヤリングをつけないファッションの時もあるけれど、最近はひなすごいね大きめのイヤリングにハマってて、結構大きめのイヤリングにハマってて、それをやっぱつけるとつけないじゃ結構やっぱ印象すごい変わるんですよ。そう、しかも結構やっぱさ、こうやってこうやって顔動かすとさ、イヤリングもチャラーンってなるじゃん、それ可愛くないですかそれがあるとないとじゃやっぱちょっとやっぱ印象が変わってくるなって思って、そう、まあイヤリングなしのファッションの時もありますけどね、もちろん。でもイヤリング込みで、イヤリング込みでファッションを考えた時はやっぱないとダメ、ないとダメそう、っていう感じです。うんうん、いつもママに怒られるもん、本当にいつもママにまたイヤリング忘れたなって言われる。写真、例えばその SNS に今日おしゃべり会ありがとうございましたの写真を載せた時に耳にイヤリングついてないのを見てママが LINE してくる、イヤリングまた忘れたんかギクってなります。うん、裸やって思ってうん明日はイヤリング要チェックやなって思ったけど、明日、あ、そうね、明日はねパジャマの日だからねないですね明日はないんですけど、いいんですけど、そう、もうイヤリング込みのファッションの時はないとやみます、悲しくなる、うわーと思ってママ厳しいねそう、厳しいのか、うん、まあまあ、なんか最近ひなママにめっちゃ怒られるんだけど、なんかどうしようひなが悪いんですけど、最近なんかよくママに怒られる、ここ最近、ここ数日、ここ数日なんかママに怒られまくってる人生なので、なんかしかもひな怒られてる時絶対 TikTok を大音量で流すんですよ聞いてないふりするの、もう TikTok で歌歌って聞こえないふりするから、ひな
ママに怒られてる時、うざいから。そう、なんかママにここ最近、ここ3日、ここ1週間ぐらいママになんかすごい怒られるんですよね、よく。だからもう対抗しちゃうの、 TikTok 大音量に流して。TikTok 大音量流して対抗します。やばいでしょ。そう、なんかさ違うんだよね、なんかさこの気持ちを知ってほしい。この気持ちをすごく知ってほしい。ひなが悪い部分はもちろんあるんだけどっていうね、まあちょっと深くは言いませんけど、深くは言いませんですけど、まあこの活動のことなので深くは言いませんけど、まあもちろんあれですよ、あの普通の生活の分で怒られる分には私も話聞きますよ。生活の分で怒られる分には、例えば靴下脱ぎっぱなしとかで怒られるんだったら、ちゃんとそれ言うのはごめんねマミって言いますよ。でも活動のことに対して言ってくるのはちょっと私はもうあの聞きたくないので。いや、わかるんだよ、そのちょっとまあこれは詳しくは言えないけど詳しく言ったら言えないけれど、そこはちょっとわかってほしいなって思います。ちゃんとあれだよ、ちゃんと生活の分の普通の分で怒られる分の話はちゃんと聞くよ。薬飲みなとか薬飲めって怒られる分にはちゃんと TikTok 大音量にしないですからね。ごめんねバミーってなりますけど、これに関してのまあちょっといろいろありまして、いろいろなことは聞かない。ハートありがとうございます。声優ってありがとうございます。そうそう、劇場公演お疲れ様、ちっちゃいもん公演楽しかったよ、歌詞間違えた途中。あそこですよね、噛みました。がっつり噛みました。本を抱えて急ぐ君への片思い ING っていう歌詞があるんですけど、あの真っ赤なアンブレラでマジで噛んだ。見た？聞いた？聞いて、ガチで噛んで自分でもびっくりしました。本を抱えて急ぎ気味、まあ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 みたいな感じになっちゃった。だってここさ、すっごい早口だよね。毎回毎回本を抱えて急ぎ気味の片思い ING って心の中で唱えた後に歌うようにしてるんですけど、歌えなかったです。本を抱えて急ぎ気味の片思い ING、本を抱えて急ぐ君への片思い ING。 そう、これめっちゃ苦手なんですよね。毎回いつ噛むか心配だったんだけど、今日噛んじゃった、いよいよよう、とうとう噛んじゃいました。本を抱えて急ぐ君への片思い ING、 言ってみて。本を抱えて急ぐ君への片思い ING、 むずいんですよ。滑舌も良くないのにさ、早口になるとさ噛んじゃう。本を抱えて急ぐ君への片思い ING、 なんかさ矯正する前からさこういう早口とかさ苦手だしさ、滑舌もそんな良くないのにさ、矯正始めたらもっとさ早口言葉とかさ、あの滑舌もさ悪くなってさ、
元からそういい方じゃないのにさ、より悪くなったからさちょっと最近の悩みです。でもさ、滑舌さ、矯正始めた当時よりはさ良くなったよね。やっぱちょっと慣れてさ、ちょっと慣れて、やっぱあの歯の裏側にあの何かがあるもん、なんか何か異物があることをさ、やっぱ自分の口の中で口もさ少しずつ慣れてきてさ、やっぱ矯正始めた当時よりは滑舌っていうか喋り方を学んだ気がする。そう、少しは。始めた時さ、始めた時結構滑舌さ、なんか自分的には気になってたんですよ。滑舌悪くって、そう、滑舌悪くて自分的にも結構気になってたんだけど、最近は、まあ、少し慣れた感じがします。まあでも滑舌良くはないけど良くはないけれど少し慣れたかなって思います。そうそう。ちゃんと聞き取れる。嬉しい。よかった本当に。もう矯正始めた当時さ、まあ、1ヶ月前ぐらいの話だけどさ、1ヶ月前ぐらいのさ始めた時さ、え、ひな一生こんな滑舌で生きていくの、矯正終わるまでって思ったけどさ、慣れましたねやっぱり。ハートありがとうございます。あとやっぱ口の中めっちゃ違和感あったけど、やっぱ歯の裏側に何かがあることも慣れました。よかった。やっぱ1ヶ月も一緒にいるとさ慣れるんですね。体の一部になるんですね。すごいな、そういうの。ハートありがとうございます。さらに器具追加したらどうなる。それなんですよ、それなの。本当に今は下の歯のここの6本ぐらい、8本8本でした。下の歯の8本に器具がついてるんですね。でまずはここを動かしてから、ここを今動かしてるんですけど、まずはここが動いてから、あのここにもつけて、この奥歯とかにもつけて、それから上に行くんですよ。まず下の歯をきれいにしてから上の歯を手をかけていくんですよ。だから今まだここの8本にしかついてないの。だからこれからもっといろんなところについて、てかね、聞いて、なんか結構前に公演の時に、カヌレを差し入れでいただいたんですよ。そう、いつだったかの公演の時にカヌレを差し入れていただいたんですね。ひなの誕生日だったか、ひなの生誕祭の日だわ。ひなの生誕祭の日だったんですよ。でひなその時2公演だったし、生誕祭だったから、そのカヌレを差し入れていただいたけど、まあその、まあ、いつもだったらもう差し入れだーって言ってもう結構早めに取るタイプの人だったけど、生誕祭だったから忙しくて、2公演だったし忙しくてカヌレ取れなかったんですよ。まあでもちゃんと人数分はあるわけだから、そう、人数分はあるわけだから別に何も心配することはないんですけど、それで公演が終わって生誕祭のなんか写真とか、生誕の写真とかも撮り終わって、あ、そういえばカヌレ差し入れであったんだって思って見に行ったらなくなってたんですね。そう、まあ誰かが2個食べたのかなっていう感じ、まあ、多分残ってたから食べていいのかっていう感じで誰かが食べたのかなって思うんですけど、
多分ひながもう本当に最後の方にいろんな写真とか撮って、いろんな写真撮って、その生誕祭だったからやっぱいろんな写真を撮ってたから、誰よりもずっと衣装を着たまま、だからみんなはもう多分帰りの準備したりしてて、多分残ってたから、あ、いいかと思って多分食べたんでしょうね誰かが。そう、多分みんなもう食べてるだろうって思って、で、早く寝れない、食べてないのにって悲しんでたら、通りかかったスタッフさんが、え、じゃあ今度買ってくるよって言って、今日買ってきてくれたんですよもう泣いたいな、もう一生恩返すスタッフさんに。そう、なんかそれでひなめっちゃ、え、でなんか周りにメンバーいて、ねえねえ、ひなカヌレ食べてないんだけど知らないって言ったら、え、一つしか食べてないよみたいな、周りのメンバーも知らないよって、ひな食べてないって、なんかガチで泣きそうになってたの、その時、え、ひなカヌレ食べてないのにって泣きそうになってたら、通りかかったスタッフさんが今度買ってきてあげるよって言ってって言ってたら、今日買ってきてくださったんですよ、そう、カヌレを。でね、まあまあ全然もうこれ、まあこれはこれでなんかすっごいひなも一生このスタッフさんにもうこれからもうたくさんたくさんを返していこうって心に決めたお話なんですけど、まあ、ちょっと話が変わって強制の話になって、今日そのカヌレをね食べようとしたので、カヌレってどうやって食べますか？カヌレってこのままふって食べるのが正しい食べ方ですか？でもまあわかんないんだけど、こうやって食べたのそしたらめっちゃ歯が痛くて、でなんか頑張って奥歯に入れて噛もうとしてんだけど噛めなかったの。だからなんかフォーク持ってきて、すごいなんか汚い食べ方しちゃったんだけど申し訳ない、もうでもこれは矯正してるからしょうがないなって思うんだけど、そのフォークでさ、こう細かくさして食べたんですよ、矯正してるから。そうだからなんかこういう美味しいものにかぶりつけない辛さがすごいちょっとストレスかもしれないって今日思いましたそう、あとはそう、今日は頑張って奥歯で噛もうとしたけど噛めなくてフォークでやったみたいな感じだけど、奥歯にも矯正器具つけたらもう噛むとこどこもなくなるじゃないですかって思ったら怖くない？今は前歯だけだからなんか硬いものも奥歯で噛めば全然何も痛くないんですよ。硬いものとか、硬いポテトチップ、まあ、ポテトチップスとかあんま食べないけど、そういう硬い系のものを食べる時でも奥歯で噛めば全然痛みはないんですけど、これから奥歯にも矯正器具つけたらもうどこも食べれるところなくなっちゃうなって思ったっていうお話っていうお話でした。スタッフさんカヌレ本当にありがとうございます。もう今一生を返します。もう今度なんかどうしたらを返せるのかわからないけど、もう優しすぎて泣きました。優しすぎて泣いた本当にひなさ、多分あの時マジで泣きそうになってたの。ひなのカヌレないって言って、もうなんかえって、そしたらもうスタッフさん優しいんです。え、じゃあゆひちゃん今度買ってきてあげるよって何味がいいみたいなってなって、そしたら今日、まあ、もちろんね、なんかそうなんか もちろんじゃないや、 そしたら今日、ゆひちゃんこの間約束したやつだよって言って渡して、しかもひなだけじゃなくて他のメンバーの分もあったんですよ。もう優しすぎて泣ける、本当に優しすぎて泣ける。優しすぎじゃないですか。この間約束したやつだよって、約束したから買ってきたよって言って、え、なんかめっちゃほい、みんなで食べてって、優しさ優しすぎる優
優しすぎて涙が出た。もうありがとうございますって言いました。泣いた。っていう、もうめちゃめちゃ嬉しかったお話です。マジで嬉しかった、うん、すごいいいお話でしょ。いいお話っていうか、いいお話でしょ。いいお話ってなんかめっちゃ上から目線なんですけど、すごい感動しました。嬉しすぎて。ハートありがとうございます。もうそれがすっごい今日嬉しくて、まあでも結局矯正が痛くてなんかかぶりつけなかったのがすごい悔しかった。矯正が痛すぎてフォークで細かく刻んで食べたっていうのがちょっと悔しかったんですけど、すっごい美味しかったです。そう、すっごい美味しかった。ハートありがとうございます。めっちゃ美味しかった。カヌレってさ、あれどういう作りなんですか。なんかもちもちしてるよね、カヌレって。なんかみずみずしい、しっとりしてるよね。しっとりもちもちみたいな。美味しいよね。うんうん、カヌレ食べたくなってきて。ね、美味しいよねカヌレ。カヌレ美味しい。ひなさん、なんか NGT に入るまでさ、カヌレっていうものを食べたことなかったんだけどさ、 NGT に入ってからやっぱ差し入れでカヌレをいただく機会って結構多くて、何回かあって、 NGT に入ってカヌレっていうものを初めて食べたんだけど、そこからいろんなこう差し入れでいただいて好きになった。そう、好きになりました。美味しいよね。みっこちゃんが食べ物に弱いってことがよく分かりました。はい、私食べ物の恨みは誰にも負けませんし、食べ物の恩も誰にも負けません。はい、よろしくお願いします。食べ物の恨みと食べ物の恩ですね。よろしくお願いします。こんばんは。そうそうそう、カヌレね、出産祭の時食べたかったんだよ。食べたかったんだよ。悲しかった本当に。誰だ誰だ。まあわかるけどね、ひなも公演終わってもう帰り際になったら、あ、もうみんな食べただろうなって思って、なんか、いやでも最後の一つを取ろうとはしないな。絶対最後の一つを誰か、私誰かしらが食べたわけじゃん。最後の一つをね。でもひなは確認しますよ、ちゃんと。余ってるものがあったらね、カヌレ食べてない人いないよね、いないよね、いないよねって、みんな食べたよって、じゃあ食べていい？サラちゃんに一票。サラ？いや絶対ない、それはない、それはない。さすがに勝手に食べないと思いますよ、それは。さすがにないと思います、サラは。サラ、待って、サラないと思うよ、サラは。さすがに、うん、ないと思います。勝
手に食べないでしょ、さすがにね。そうそう、え、ティッシュついてんだけど。ハートありがとうございます。悲しかったです。悲しかったです。話し方からめっちゃ根に持ってるのは分かった。いやでも別に、あ、ごめん私が食べちゃったって、全然なんかそこで怒りはしないけどとはなりますね。確認はとは思いますね。まあまあまあ、でもあります、やっぱ余ってるとさ、みんなもだって余ってるもん、自分が食べたいもん。2個食べたいもんだって、うまいもん、わかるもん、そんな。まあね、でも美味しいカヌレを今日いただいたので美味しかったです。ありがとうございました。本当にスタッフさんが優しすぎて、もう本当にどうやって恩返せばいいのかわからない。もうなんかな、涙出そう、優しすぎて、優しすぎて涙が出そう。どうな、な、何をすればいいかな。なんかこの間のお礼ですって言って、なんかでもなんかどうすればいいんだ、どうすればいいんですかね。もう本当に嬉しい、一生この恩は忘れません。自分が卒業するときに、うん、すごいちゃんとお礼を手紙付きで、あの時はカヌレありがとうございましたって手紙に書いて、あの時の恩を一生忘れません、これから自分がおばあちゃんになっても一生忘れませんって手紙渡そう。入ってきた、ありがとうございます。怖いそれな。いやそうね、重いですね。重すぎる、怖すぎる。そんな手紙来た、あの時のカヌレ一生忘れませんって書いてあったらちょっと怖い。いやでもね、本当に自分がちょっと、でも本当卒業するってなったら、もう絶対このカヌレを買ってくださったスタッフさんにはもうより感謝の気持ちを込めて、なんかお礼したいなって思います。タコありがとうございます。今までのねお礼とカヌレのねお礼、そう、うわーお腹すいた、カヌレの話してたらお腹がすきました。1個まだだよ。
あ、怖かったの？ごめんね。おいで。おいで。何してんの？えっくんさ、おむつつけてないじゃん。ねえ。おむつつけてないのやばくない？おむつは？ねえね。今こやつおむつつけてないんですよ。ねえ、危ないんだけど。おむつなんでつけてないの？さっきおばあちゃん家から帰ってきたからね、おむつつけてない。うん。なんかあのなんだっけ、レオっていう歌知ってますか？めっちゃ急になんですけど、レオっていう歌知ってますか？最近 TikTok で流行ってて、うん、でなんか今日メンバーというかなんかユウがそれを歌ってて、それめっちゃ流行ってるよね TikTok でって言ったら、これの MV マジで涙出るよって言われ、マジで泣けるよって言われたから、その MV を見てみたんですよ。そしたら電車の中で泣きました。見てください、あの見てください。電車の中で私は涙を流しました。今日ひなた絶対泣くよって言われました。ひなさん、そういう動物系の物語とかめっちゃ泣いちゃうんですよ。ひな本当にこういう物語本当に涙が出ちゃうのね。涙が出ちゃうんです。で、犬の物語もう歌の内容がもう犬が歌ってる側みたいな、犬側からの気持ちを歌ってる歌なんですよ。犬側からの気持ちを歌っている歌なんですけど、そう。でも TikTok で流行ってて歌は知ってたんだけど、ミュージックビデオ見たことなくて、で、ひなた絶対泣くよこのミュージックビデオって言われて、電車で見たらマジで泣きました。見てみてください皆さん。もう泣いた。えっくん、えっくんはでもね、100年生きるってね、ひなと約束してるからね。ね。あのね、愛犬に100年生きるって約束させるのめっちゃおすすめです。もうひなが、あの、おばあちゃん家で飼ってた犬にやってたんですよ。100年生きるよねって約束させてたんですね。そしたらめっちゃ長生きした。100年はまあ生きられなかったけど、めちゃめちゃ長生きしたから、みんな愛犬に100年生きるよねって問いかけるとめっちゃ長生きしますよ。ゆっくん100年生きるからね。ゆっくん100年生きるからめっちゃ 長生きする。こんばんは。ゆっくん絶対100歳まで生きる。何言ってんの？犬と私の10の約束は泣ける。ねえ、ひな、その映画見るたび涙流しちゃう。もう動物系の感動ドラマとか映画はもう絶対泣いちゃう。ひな泣いちゃいます、絶対に。なんかチューしようとするとあくびするんですよこの人。
しょ、チューしようとするとあくびするのこの人。唇突き出すとあくびするんですよ。こっち見てこっち見てでしょ、チューしようとするとねあくびするのこの人。かわいいんでしょ、うんうん、めっちゃ殴るやん、めっちゃ殴るやん。タコさんありがとうございます。かわいいでしょ、かわいいんですよ、それがまた。だからよりチューしたくなって、チューしたくなっちゃう。そろそろ嫌がってます。そろそろ嫌がって、ハートありがとうございます。髪の毛めっちゃぴょんぴょんしてる。ごめんねごめんね、好きなくせにさこんなことやってもエイくんひなのこと好きなんだから。こんばんはハートありがとうございます。口見てる。こっち見てる。うん。また本気で嫌がれるやつ。そうだよ、もうエッくん。でもね、エッくんは。あのね、多分ね今まで一回も本気で嫌がったことないと思う。なんかまあ嫌がってはいるけど、絶対に本当は嬉しいはず。あんなやってなんか怒ったような顔して手でこうやって殴ってくるけど、多分実は嬉しい。だから M なんだよ、 M 絶対そうだよ、もう絶対嬉しいもん。だってそうじゃなかったらさ、何回も言うけど、そうじゃなかったらひなについてこなくない、ひなのベッドに上がらなくない。嫌だったらさ、とことんひなのこと避けるでしょってひなは思うんですよ。ひなのことが嫌いだったらとことんひなのこと避けるはずだからさ、こうやって配信するためにさ2階に上がって、さっき可愛かったんだよ、さっきショールーム始めようと思って、あの階段を上り始めたの。そしたらにえっくんがパンパンパンって走ってひなより先に行って、でこっち見て早く早くってなんかジャンプしてんの。可愛くない？めっちゃジャンプしてた、楽しそうだった。すごい、またすごい楽しみにしてくれてるの、ひなが配信するためにこの部屋に来ることまあなんかたまにねなんか吠えたりするんですけど、嫌だったらひなのベッドの上に上がって一緒に寝ようとしなくないですかっていう、そこに私は注目してるんです。エル君がもしひなのこと好きじゃなかったら絶対ついてこないし、ベッドの上に上がってこないし、一緒に寝ようと思わないはずだし、だから M なんですきっとM なんですきっと、私はそう思う。嫌だったらね来ないと思うんだ。尻尾振りながら、そう、尻尾振りながら、尻尾プリプリってしながら、さっきも階段すごい楽しそうに登ってたエル君、かわいい、かわいすぎて、もかわいすぎる。エルじゃなくて M そうだよ、 M 君なんだよ、エル君、 M 君、今日から M 君って呼ぼう。バカだから多分反応すると思ういい意味でさ、そういうところバカだからさバカだから反応すると思います。 M 君って言っても、今日から L 君改名しよう。 M 君なんで
そうだよね、 M くんにするべきだよ。ド M な M くん、今日からえっくんはド M な M くんね。ド M な M くん、ド M な M くんです。かわいい M くん。絵から始まれば大丈夫。そう、多分えっくんはね、えって言っただけで反応するからね。 M くんでも多分反応すると思う。 M くんかわいい。 M くんいいじゃん。 M くんかわいい、なんか響きいいよ。響きかわいくない？ M くん、そう、ひどすぎる。ちょっとひどいかな。いやでも M なら、 M ならひどくないと思う。もし L くんが本当に M ならば、 M くんって呼ばれることは嬉しいはずだから、そうだから大丈夫。もし本当に L くんが M ならば、M くんって呼ばれるそれすら多分 M だから嬉しいと思うんですよね。そう、うんうん、企業なら何でも反応する。うん、多分するよ。反応すると思う。挟まれるのも好きみたい。そう、エル君ね、挟まれるの大好きなの。よくなんかよくね、こうベッドで一緒に寝るんですけど、なんかわざとヒナの背中の隙間に入ってきて潰されようとするんですよ。でヒナが気づかなくて潰しちゃうと、すごい苦しそうな声出すの、クーンみたいな。でも絶対喜んでる。もうなんか苦しそうな声をわざと出してんの、みたいな。潰されると嬉しそうに、なんか苦しそうな声出してて、そう好きなんですよ。多分自分から入ってきてるくせに苦しそうな声出してるんですよ、エル君。めっちゃ M じゃない？自分からその隙間に潰されようと入ってきて、いざ潰されたらクーみたいな、クーって言ってんの、可愛くない？うんうん、こんばんは。かわいいでしょ。だから多分本当にエル君はド M なんだと思う。だからひながいつもエル君に意地悪してるんだけど、意地悪っていうのはこうだるがなみしてチューしたりとかしてるんだけど、実はめっちゃ嬉しいと思うんだよな。実はだってそんなやって嫌がってるくせに話すと、だこだこだこって言うんだよ。それもさ、確定じゃない？ひなが抱っこしてチューしたりしてる時はめっちゃ嫌がるくせに、じゃあもういいよって言って手離すと、だこだこだこって M でしょ。これはもう確定じゃないですか。ハートありがとうございます。うん、だから嫌がってる素振りを見せてるだけだと思う。実はめっちゃ嬉しいけど、嫌がってるふりをしているだけなんじゃないかってひなは思ってます。ハートありがとうございます。どうですか、どう思いますか？ひなの考えは正しいと思います？
こんばんは。エル君の本心知りたい。まあそうだよね、本心を知ってみないと何を考えてるかなんてわからないもんね。いやそうなんだよね、それは本当そうなんです。脈ありですね。ですよね、ひなはもうそう思ってます。そうだから嫌がってても実は嬉しいんだろうなって思ってます、勝手に勝手にね。そう、今日さ耳が冷たくて気持ちいい。今日すごいさ外さ寒いじゃないですか。なんか昨日ぐらいからさ、なんか一昨日ぐらいまではさ日が差したりしてちょっと春っぽいなって感じあったけどさ、なんか昨日ぐらいからまたなんかちょっと冬っぽくなったじゃないですか、寒くなって。そしたら今日耳たぶが冷たくて気持ちいいね。ちょっとさ冬に元通りって感じ。今日電車待ってる時めっちゃ寒かったもん。なんかえ冬って思った。寒くて、すっごい寒くて冬かなって思いました。あとねほっぺも冷たくて気持ちいいほっぺも冷たくて気持ちいいです。うん、でもなんか桜が咲き始めてるところとかもあるんでしたっけ。あるる、こっちはいつ咲くんだろう桜。桜ね楽しみだね桜。なんかさ1年経つの早くない？この間桜見たばっかりだよ今怖くなってくる。1年経つのが早すぎて怖い怖い早い。早いえ？やばいね。結構さ、すっごい今考えてみたらさ、めっちゃ怖い。ねえ怖い。え怖くない？なんか考えてみて。怖い。なんか時間の立ち具合が怖い。自分は社会人2年目になるんですね。つらい社会人2年目。なんかこの間お友達と遊んだ時に、うちらもう社会人2年目になるんだよって言ったらさ、いやまだ学生で、あまだその方が大学生なんですけど、同い年なんですけど大学生なんですけど、いやまだ学生だから学生でいさせてって言ってて、その子が社会人なんて言わないでって言ってて、あ私は社会人だけど同い年の子でもやっぱ今も学生をやってる子がいるんだなって思ったら、なんか不思議な気持ちになりました。自分は今これから社会人2年目という道を歩むけど、その女の子は大学2年目っていう道を歩むわけじゃないですか。なんか全然違う人生なんだなって思って、なんか不思議な気持ちになった。その子からしたらまだ社会人というものは経験してないわけじゃないですか。その子からしたらね、同い年だけどその子からしたらまだ社会人にもなっていない、まだ学生
学生、大学生、まだ学生じゃない、だからなんか多分その子からしてもひなが社会人2年目だよとか言ってるのが多分違和感あったんだと思うんですよ。でもその子からしたらまだ社会人にはなってないからっていう、もう全然違う道を歩んでいるんだなって思って、なんか不思議な気持ちになった。そう、だからその子からしたらひながいつも当たり前のように社会人1年目ですとか言ってるけど、その子からしたら全くそういう言葉を使う機会もないわけでしょ。社会人ですとか言わないわけでしょ、まだ学生してるわけだから。そう思ったらなんか変じゃない？社会人だよね、ひなは社会人だよね。そうね、大学は22、4年間あるんだもんね。大学ってすごいね。大学って4年間あるんですもんね。じゃああと3年は社会人にならないってことか、その子からしたら。え、じゃあひなはさ3年後さ社会人4年目。社会人4年目もういいな、大人なのになんでこんなに大人になれないのって思ってる。頑張ろう。うん、なんかその社会人になったからやっぱそういう言葉がついてくるじゃん。もう社会人なんだからとかさ、もう社会人なんだから学生の時みたいに甘えてんなよっていう言葉をよく聞くんですよ。自分って本当に子供のままだな。うんうん、怖い。だるまありがとうございます。ママさんがおっしゃってそう、あ、ママです、はい、今言ったことは全くママが言ってたことです。もう社会人なんだからって、学生の頃みたいに甘えているなってすごいいつも言われます。辛い、自分が社会人なんて、自分が社会人になる日が来ると思ってなかった、ちっちゃい頃は。自分が社会人になる日が、もう社会人1年目を私歩んだんですよ。ハートありがとうございます。ずっと学生でいたかったずっと学生でいたかった、ずっとずっと学生でいたいずっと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 学生でいたかったうんうん、社会人ってすごい大人だと思ってたね。ひなも社会人ってすごい大人だと思ってたけど、いつ自分がなったらこんな子供でも社会人になっちゃうんだって思って、なんか焦ってる。自分が思う社会人は、自分が思う社会人はやっぱりもっと大人だったから、なんか自分が社会人になってその思ってた社会人に慣れていないから、すごいなんか違和感があるっていうか、なんなんだろうって、社会人なのかなって思っちゃう自分。本当に自分が理想としてた社会人に慣れてなさすぎて、うん、ハートありがとうございます。そう
開始怖い、もう本当無理。なんかちっちゃい頃はさ、大人になったら何でもできるって思ってたの、みんな思ってたよね。でもさ、実際さ全くそんなことなくてさ、社会人になったのにできないこともたくさんあるしさ、知らないこともたくさんあるしさ、ね、大人になったら何でも知ってるもんだと思ってた。でもやっぱり自分で勉強っていうか、自分で覚えなければ、全く子供のまま子供のままでも社会人になれるんだなって思うと怖くないですか。子供のまま何も知らなくても社会人になれるし、何でも知ってる人でも社会人になれるしって思うと、何にも知らなくても社会人になれるんだよ。それが怖くないですか。怖いことだなって思います、それってすごく。だから本当にね、いろんなことをもっと知りながら生きていかないとなって最近はすごく思ってます。なんか自分の知らないことがありすぎて、なんか自分知らないことが多すぎて、なんか何も知らない社会人になっちゃってるなって最近思ってる。ハートありがとうございます。だからね、スーツが似合う社会人になれるように頑張ります。みんなほんとスーツとか似合わないんだよね。そう、本当にスーツとかが、ね、似合わない、こういうっていう大人に頑張ります。ファイトギフトありがとうございます。ということで、似合うギフトありがとう、ありがとうございます。ランキングを読みたいと思います。13位あーちゃんさん、ありがとうございます。12位ティンバレラさん、ありがとうございます。11位骸骨さん、ありがとうございます。10位ひろゆきさん、ありがとうございます。9位ヤッキーさん、ありがとうございます。8位石ころさん、ありがとうございます。7位マシオさん、ありがとうございます。6位ジャビさん、ありがとうございます。5位レイトさん、ありがとうございます。4位達也さん、ありがとうございます。3位ゆずきちさん、ありがとうございます。2位ゆっけんさん、ありがとうございます。1位けんわんさん、ありがとうございます。ありがとうございます。ということで、今日はこれで終わりにしたいと思います。わー、待って、明日の配信時間決めてなかった。明日はね、おしゃべり会があるんですよ。そう、楽しみです。じゃあ、10時半から配信しようかな。10時半、明日は10時半から11時半に配信したいと思います。よろしくお願いします。ということで、今日も一日お疲れ様でした。おやすみなさい。公演ありがとう。昼夜公演ありがとうございました。昼夜公演ありがとうございました。楽しかったです。今日も一日お疲れ様でした。明日は10時半から11時半に配信したいと思います。よろしくお願いします。今日も一日お疲れ様。また明日。おやすみ。バイバイ。遅くまでありがとう。そこまでありがとうございます。またね、おやすみなさい。バイバイ。おやすみ、おやすみなさい。また明日。バイバイ。ありがとうございました。おやすみ。バイバイ。おやすみなさい。
ください。ありがとう。